僕たちやっぱり関西に住んでいるので、うん、関西のチームね、はい、注目ですけど、2019シーズン一番こう注目だったチームはどこですか？やっぱり朝日飲料じゃないですか。いやー、朝日飲料すごかったですよね。もともとあれですよね、去年はだから春シーズンの、エレコム戦でしたかね、うん、あの結構サプライズなことがあったというか、うん、クォーターバックがね、そうですね、突然現れたというかギャレット選手、はい、いや、ギャレット選手すごいですよね。何がすごいってこう、ね、パスもそうやけど走れるっていうところもあってね、しかもイケメンですよね。ギャレ様、ギャレ様、ね、僕たちギャレ様って出ますけど、ギャレ様が加入したことによって、まあ、これまでも朝日飲料ってね、うん、あのラインがすごい素晴らしい選手揃ってたりとかディフェンスだったり、それがこうよりっていう感じですよね。レシーバーのロバート選手とのホットラインなんかも、はいはいはい、はい、一番のね、ロバート選手、ロバート選手は長身でそうキャッチがね、あの得意なんですけど、もうだから誰にも届かないようなね、ロングパスをね、掘って3人カバーされても取っちゃうみたいな。レシーバーで言うと、はい、あの感覚に来た亀山選手が移籍で加入しまして、はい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 、3つぐらいかな、勝ちが取ったの。あ、取ってましたね、はい、で亀山選手もだから長身でね、結構あの動ける選手なんですけど、その辺のレシーバーをね、あの複数活用してたで、うまく使い分けるのができる人かなと思いますね。ね、だから毎試合こう違うレシーバーがね活躍していくっていうような、うん、そこも面白かったですよね。あとディフェンスで言うとね、あの僕たちも親交のある選手が、はい、できて、中川選手、中川選手、コーナーバック中川選手がね、はい、あのいろいろとこうね、裏話なんかをしていただいたりとかね、はい、ですけど、はい、で、まあ、その中で言うと、あのラインバッカーの、大江選手、あ、大江選手、はい、そう、主将のね、大江選手がやっぱりリーダーシップがね、うん、すごいですよね。ガチッと体格もされてて、もうプレーの読みがなんといっても鋭い、うん、ラインバッカーやのにセーフティーの位置にいて、そこからボールインターセプトすることもあれば、一戦でね、ブリッツ入ってすぐ潰すっていうこともできるというこうね、主将らしいプレーを見せてくれます、うん、アグレッシブっていう言葉が一番似合う人かもしれないですね、うん、ねえ、7番のミッチェル・テイラー、はい、この選手も結構僕好きで、アメリカの方で、いろいろ活躍していて、まあ、首相クラスを経験してきてる方がこっちに来てっていうことなんですけど、怪我でね、うん、あの出れてない試合とかもあったんですけど、はい、あのすごい盛り上げてました。サイドラインでね、はい、サイドラインですごい話しかけに行って、うん、なかなかこういうシーンってあの見なかったと思うんですよ、うん、外国人選手がサイドラインでこう動き回っていろいろ声かけるっていうのはすごいなと思いましたよね。2018年シーズンでスーパーナインの9位になってしまったんで、はいはい、残念ながら落ちてしまったんですけれども、うんうん、その時のチームの雰囲気と、はい、今の雰囲気はまるで違うっていうか、うん、ね、一度一緒に見てた試合で、はい、眠たいって言ったんですけどそうでした、まあ、確かに IBM とのね試合だったと思うんですけども、途中眠たいってずっと言って僕うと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 しちゃったっていうのがあって、まあ、それはやっぱりチームの空気が変わったというのを感じて、うん、もうどの試合も、ね、2019年も面白かったですよね。でも残念ながらね、あの最後朝日ビール、はい、ね、とのその試合見に行かれた、見に行ってました、岡山スタジアムに行ってました、うん、はい、どういうゲームでしたか？そうですね、まあ、一進一退っていう形だったんですけども、朝日飲料に関しては、うん、15ヤードバッターの反則が3回あったんですね。ああ、なるほど。それがでかかったかなっていうのが一番大きいですね。なるほどなるほど、うん、なんかちょうどあのアサヒビールもあのアメリカ人コーターバックがね、はい、あのシーズン途中から参戦してきての、はい、だからアサヒビールと戦うの2回目やけど全然事情が違かったですね。第2節に飲料とビールがやって、うん、3節から外国人 QB が入ったんですね。はあはあはあ、で同時に、はい、アイマスヘッドコーチがオフェンスコーディネーター兼任で、なるほどね、変わったそうなんですね。そのタイミングから変わったんですね、はい、で、まあ、チームの状況も変わったのかなっていうふうに思いますね。なるほど、そうか、有馬コーチがそういう事情があったんですね。結構だからね、あの朝飲料側の目線で言うといけるやろという、ね、うん、空気の中でやったのでちょっとね悔しいというかね、うん、
で、まあ、試合が終わって各選手がもう落ち込んだ状態で帰ってきてたんですけ ど、 で最後大江選手が泣き崩れたんです、うん、あもう見てられなかったですね。誰よりもね、このシーズンにかけてた思いが、うん、あったと思うんで、だよね。でまあうん、引用に関してはまだ今シーズンからヘッドコーチも変わるみたいなん で、 そうです、ね、どういうチームを作っていくのかなっていうのも注目ですね、うん、で僕朝飲料で言うと、まあ、オフェンスもちろんギャレ様と、ロバートと、他のレシーバーとっていうでこのパス攻撃いいと思うんですけど多分あの2019年シーズンは割とそれで簡単にできちゃったみたいなところはあるかなと思っていて、うん、もうちょっとこう戦術的に組み立て出すともっと強くなるんじゃないかと思うんですよね。あとはランプレーですね、うん、もうちょっとゴリゴリっといけるランナーがいったらもう少しいけるかなっていうふうに思いますね。で今はね辰巳選手がこう小気味よいカットを踏んでっていうプレーはあるけど、うん、こう残り1ヤードとかでゴリッとね押せる選手がね。だからあの福岡戦で44番の丸尾選手はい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 、が後半だけですけどもランニングバックのお試しの形で出たんですけどびっくりしましたね、うん、ああいうことがもっとできてたら変わったのかなと思いますね、うんまあ、あの試合面白かったですよね。あの後で写真をね家賃さんが撮った写真を見返してたらあれ丸尾があれあれランオフェンスに出てるぞみたいなラインバッカーが出てるぞみたいなでよくよく紐解いていくとねそういう事情がね、うん、含まれてるんじゃないかな。もう朝日飲料だけでずっと語れそうだけどアズワンブラックイーグルス。アズワンね、はい、いやアズワンちょっと厳しいシーズンでしたね。去年が8試合やって一度も勝てなかったっ、ね、なかなかしんどかったです ね、 ねこれはまあどうしちゃったんでしょうか。あのね勝てない試合はなかったと思うんですよ、うんうん割とね、ディフェンスにはいい選手揃ってるってこともあるだけに、うん、ちょっと苦しいですよね。あとはもうベンチバグしか言えないんですよ、ね、あー、なるほどね、うん、秋のシーズンの1試合目なんかも、はい、朝日飲料だったんですけれども、はいはい、6対3やったんですね。朝日飲料はだからクォーターバックのね、ギャレ様が出てなかったんです、ね、怪我してたらしいんですね、うんうんうん、その中で FG でした試合が点数が入らない試合やったんですね、うんうんうん、まあだからその1試合目でもし勝ってたらまた全然違う展開やったかもしれない、うん、まあアズワンさん今年からまたヘッドコーチとか変わるみたいなんで、はいはいはいうん、改善されていくんかなっていうふうに思いますね、うん、今年コーチヘッドコーチ変わるチーム多いですよ ね、 すね、うん、そういう意味でいくとさっき言ってた朝日飲料も変わるしね、うん、そんな中でこう関西のねそのウエストのチームがどうなっていくのかみたいなね、うん、注目ではありますね、はい